こんにちは。2022年9月からスタンフォード大学の博士課程に進学します。あやこです。4歳の子育てもしています。今回は留学の出願に欠かせないステートメントオブパーパス志望動機書の書き方についてお伝えしたいと思います。私はこれまで3回海外大学院に出願をしたことがあります。その3回ともステートメントオブパーパス、ちょっと長いので SOP と言いますね。3回とも SOP を提出しています。まず1回目は2011年から2年間スイス・ジュネーブにあるグラジュエート・インスティチュート・ジュニーバという大学院に留学して国際開発学修士を取得しました。また2020年から1年間はカリフォルニア大学バークレー校 UC バークレーに留学して公衆衛生学修士とデータサイエンス準修士を取得しました。そして3回目の留学がスタンフォードです。このスイスの大学院 UC バークレーそしてスタンフォードそれぞれに出願するにあたって SOP を作成し提出しました。またちなみにですね、UC バークレーに在学中はアドミッションコミッティ、つまり入学審査委員会の在学生メンバーとして出願書類の審査を行った経験があります。何をしたかというと、UC バークレーの MPH プログラムへの入学を希望する20名以上の SOP を読んで審査をしました。このように自分でも何度も SOP を書いただけでなく、アメリカ人が書いた SOP を20通以上審査した経験がありますので、どのような構成でどのような内容を書けば読み手に響く SOP となるのか、その書き方に自信があります。ということで、今回はそのエッセンスをお伝えしていきたいと思います。本題に入る前に、まず最初にお伝えしたい大切なことがあります。SOP を書く前に必ず出願する大学院のウェブサイトで出願書類を確認するようにしてください。というのも、大学や学部によっては SOP に書く内容が指定されている場合があります。ですので、自分が志望する大学院のホームページをまずよく読んで、SOP に何を書く必要があるか、しっかり理解した上で、このビデオで基本構成を理解してもらえればと思います。ではまず SOP 全体の書き方として重要なポイントですが、SOP を通じてアドミッションコミッティには次の3点について納得してもらわなくてはいけません。1つ目、将来の目標を達成するには、その大学院のそのプログラムに進学することが絶対必要であること。2つ目、これまでの学歴や職歴から将来の目標を達成できそうな人物であること。そして3つ目、その将来の目標があるからこそ大学院に入学したら勉強を頑張って成功を収めてくれそうな人物であること。この3点です。この3点についてしっかり納得してもらえるよう SOP では具体例を示しながら主体的に熱意のある文章で語る必要があります。英語のエッセイでは具体例を示すことがすごく重要です。私はこう思うと書いたら、なぜならこういう出来事が過去にあってこう感じたからと具体例を示すのがすごく重要です。これは TOEFL や IELTS のエッセイでも使えるスキルなので、ぜひマスターしてください。そして主体的にと先ほど述べましたが、SOP ではなるべく受け身の表現は使わず、主体的な表現で書くようにしてください。例えば簡単な例で言うと、The project was completed ではなく、I completed the project と書きましょう。皆さんがどのような勉強や仕事を行ってきて、何ができる人なのかを表現するのが SOP なので、なるべく I から始まる文章を書くように心がけてみてください。
では、いよいよ SOP の構成についてです。SOP の構成は大きく5段落で書くことをお勧めします。1、将来的に成し遂げたいこととその理由。2、1に関連するこれまでの学歴や職歴。3、志望する大学院、プログラムに行きたい理由。4、勉強や研究したい内容。そして最後に具体的なキャリア目標です。全体を通してぶれない一貫性というものがすごく大事だと思っています。最初に書く将来的に成し遂げたいこと、これを中心に議論を広げていきましょう。最初から最後までこの成し遂げたいことを軸として話が進んでいくので、何通もの SOP を読まなければいけないアドミッションコミッティにも何がしたい人なのかということを覚えてもらいやすくなると思います。逆にいろいろやりたいことをたくさん書いてしまうのは NG です。結局覚えてもらえないし、メッセージがストレートに伝わらないので、SOP 全体を通して言いたい軸をバシッと決めてしまいましょう。それでは段落別に説明していきたいと思います。私が実際にスタンフォードに応募するときに使った SOP を例にとって説明していきたいと思います。この最初の段落が SOP において最も大切です。なぜなら SOP を審査した経験があるのでわかるんですけど、最初の段落がわかりにくいと、その後の SOP を読むモチベーションがだいぶ下がってしまうんです。アドミッションコミッティは何十人もの SOP を日々の業務の合間に読まなければならないので、必ずしも一字一句くまなく読んでくれるわけではありません。最初の段落が微妙だと、その後本当にもうざっとしか読んでくれない可能性もあります。ですので、最初の段落で SOP 全体のメッセージを簡潔に分かりやすくまとめている必要があります。なので、一番書くのが難しい段落であり、また一番大切な段落でもあります。具体的に何を書くべきかというと、あなたがどんな人で何に関心があって、将来的には何を成し遂げたいと思っているのか、それはなぜかといった内容を簡潔にまとめて書いたらいいと思います。例えば私がスタンフォードに提出した SOP では、将来的に成し遂げたいことは、大気汚染が母子保健に与える影響をデータサイエンスの技術を使って研究し解明することでした。で、その理由は国連での6年間の業務を通じてアフリカで大気汚染が母子保健にもたらすさまざまな影響を目の当たりにしてきたけれども、大気汚染データが不足する開発途上国においては疫学的調査がほぼ行われておらず、リサーチギャップが存在することに気づいたからと書きました。将来的に成し遂げたい研究内容を簡潔に述べただけでなく、国連での勤務経験やどのようなプロジェクトにどういった役割で携わっていたかということも書きましたので、私がどのような経験を持った人で何に関心を抱いているのか、最初の段落で簡潔に伝えることができたと思っています。では次に2段落目です。前の段落で書いた将来的に成し遂げたいことに向かって、これまでどのような経験をして、すでに何をどのように成し遂げてきたのか、この段落で語りましょう。大学や大学院で行った勉強や研究、インターンシップや職歴を通じて得た職務経験など、この段落で具体的に述べるようにしてください。ここで具体的に語ることによって、目標に向かってすでに頑張ってきた人だし、今後も達成できそうな人だなと読み手から信頼を得ることにつながります。具体的とはどの程度かというと、
面接でも使えるスターメソッドを意識してみてください。スターの S とはシチュエーション、T はタスク、A はアクション、R はリザルト。つまり、どのような状況で自分の責任、タスクは何だったのか、そして自分はどのように行動して結果はどうだったのか、またシチュエーションやタスク、リザルトは可能な範囲で数字を使って表現することも効果的だと思います。例えば自分が携わったプロジェクトの規模が5年間で10億円だった。8名のプロジェクトメンバーをリードしたなどです。私がスタンフォードに提出した SOP では UC バークレーで研究した内容とその成果について書きました。さあ次は3段落目です。志望する大学院プログラムに行きたい理由をここで述べましょう。ここでも最初の段落で語った成し遂げたいことに沿って語るのがいいと思います。なぜその大学院でないと成し遂げたいことを達成できないのか、具体的に説明すると説得力が増します。私の場合は合格したスタンフォードの PhD プログラムは多分野にまたがる研究を推奨しているプログラムなんですけれども、私が希望する研究内容がまさにデータサイエンスや環境疫学という多分野にまたがる内容だったため、スタンフォードのそのプログラムでしか希望する研究ができないと書きました。さらに私が希望する研究内容とまさに合致する研究を行っていらっしゃる教授が複数名いらっしゃるという点も述べました。さあ4段落目です。勉強や研究したい内容。ここは PhD のアプリケーションの場合、特に具体的に書くことが求められます。最初の段落で語った成し遂げたいことを達成するために、その大学院で学びたいこと、研究したい内容を書きましょう。私の場合は、やりたい研究内容を具体的に書きました。また、指導を希望する教授の名前を挙げて、〇〇教授からはこれを、〇〇教授からはこれについて学びたいと書きました。また、PhD の場合なのですが、すでに指導教授と個人的に面談をして、指導の OK をもらっている場合、この段落で述べるのがいいと思います。私の場合、As I discussed my research interest and the possibility of advising with Professor A, Professor B, and Professor C in September 2021, I had positive conversations with all of them and confirmed that my research interests match their fields of expertise. Furthermore, they conveyed a willingness to supervise me as a doctoral candidate under Stanford's blah blah program と最後に書きました。さあいよいよ最後の段落です。ここでは具体的なキャリア目標を書きましょう。これまでは最初の段落で述べた成し遂げたいことを軸に、これまでの成果、なぜその大学院か、何を学びたいのかを述べてきました。最後に大学院を卒業後、どういうキャリアを歩むつもりなのか、簡潔に書きましょう。大学院を志願するにあたって、まだ正直具体的には決まっていないという方もいらっしゃると思うんですが、SOP では何かしら明確に目標を書いてしまってください。私の場合、日本で教授になりたいと書きました。もちろんその後に理由も述べています。そして SOP 全体最後の一文で自分がなぜ合格に値する人物なのかアピールして締めくくりましょう。私の場合はこのように書きました。I believe that my research skills, experience in obtaining project funds at the United Nations,
and leadership skills would enable me to succeed under the blah blah program at Stanford University and become a distinguished researcher upon graduation. というわけで、今回のビデオでは SOP の書き方についてお伝えしました。役に立つ内容だと思った方はチャンネル登録をお願いします。また、現在キャンペーンを行っていまして、チャンネル登録をしてくださった方に、スタンフォード PhD に合格した私の SOP を公開しています。興味のある方は、チャンネル登録の後、Twitter からご連絡ください。あやこ@stanford です。また、すでに前からチャンネル登録してくださっている方も、Twitter からご連絡いただければシェアさせていただきます。それではありがとうございました。